はい、こんにちは、スクーティーワカメと申します。それでは、アイワナビーザベストガイ3ですね、続きをやっていきたいと思います。今回は次曲になっちゃったんだけど、今回はラスボスですかね、グスタフさん、やっていきましょう。お前はいつも黒幕だな、本当に。どっち、何、え、そのパターン、やべ、うー、ちょっと、何が起きてんの、もう。やべえ、これは、手こずりそうだな。あう。この喜び方よ。死んでくれよ、その喜び方すんだったら。今までのベストガイのこのラスボスって、何？あう！この技のレパートリーは豊富だけど、固定だったんですよね。どうすりゃいい？これ、ここでいいのか。今まで攻撃順番通りだったから、うん。すんごい曲になっちゃうんだよな。そう、あの攻撃がね、順番通りに来るから、とりあえず覚えて暗記して、どんどん進んでってできたんですけど、今回何が来るかは分かんないもんな。何？何が来んの？え、ちょっと、やべ、懐かしいね、それもあんの。おいおいおい、勝てる気がしないよ。やべ、あう、もう一回来んね。はい、あ、これは余計安くなったな。あう、その喜び方さ、2のあの赤ちゃんの時なんだ。どうしよう、これやばい、にゃっにゃっ、ちょっ、これでいいのか、あれは。はいはい、で、これもこれで避けれる。はい、何が来る、え、やべ、また来る。これちょっと待って、むずいんだって本当に。どうしよう、めっちゃくちゃ強い。もう来んじゃん。はい、この挙動でこれ登っていくのが難しいわ。何、何やってんの、箱ピアノ弾いてんのか、あんたが。あ、見事なお手前だよ、敵ながらあっぱれとしか言いようがない。どうすりゃいい、やべ、もう一回来る、もう一回来る、あぶね。はい、あ、これだ、やべ、なんかでも対応できるようになってきましたね。あ、でこれか、とりあえず技何がね、あんのか、その全貌を見していただければいけないことはない。あ、うん、あぶね。はい、で、これね、はい、次は、やべ、ニュッニュッニュッ、よし、耐えてる。はい、あう、遅かった。でもだいぶ、またピアノ弾いてんのか、お前は。これは怖くはないですね。やつが逆さまになって回転するやつ、それがやばい。うっ、にゃっ、これか、真ん中に来たときは、真ん中こいつにくっついてジャンプか。はい。あん、にゅー、はい。落ちて。よし、にゃー、あぶねー。いいね、いいね。そんなパターンも持ってんのかよ。初めて見たよ、ここに来て。落ち着いて上がってく。はい、よし、次は何が来る、あう、これが。はい、ここまでは来れるようになったから、問題はこの後のこれ、これがやばい。オッケー、どこに出てくる、にゃー、やっちゃった、くそ。今回のグスタフさん、これ伊藤誠に似てるんですよね、スクールデイズの。はい、にゃー、あぶねー。はい、でこれか。はい、分かってはきたよ、だいぶ、だいぶ対応できてる。これが問題。はい。はい。はい。ニュー！オッケー！で、ピープをつけるけど、はい。今までで一番長生きできてるから、これはもうカットしない。ニュー！はい。何が来る？またかよ！それ連打はやばいって、もう！はいはい、剣の方か。
オッケー、次は次は何が来る、あ、それね、はい、え、ダメなのか、結構これもタイミング難しいんですよね、飛ぶ。オッケー、これはなんとかなるな。次は、あ、これか、はい、これも2の時に比べたら全然簡単だから、あ、来る、はい、結構これで死ぬから下手したらあれが一番死ぬまである、はいはい、次、あ、これね、はい、いや結構与えられてるから今回少しでも先見て死のう、パターン変わんのかな、あ、剣の方か、アンチ、やべ、危ね、危なかった今、え、やべ、うーわ、これあんのかよ、あマジこれ苦手なんだって本当に、やばい、動揺を隠しきれない、え、どの辺で来るんだ、まだ来ない、結構瀕死になってから来る、やべ、来た、ちょっと待って、うーもうええー、変に折り返すよりも端っこスタートの方がいいんじゃないかな、やべ、もう来る、ちょっと待って、やべ、この段階でもう左にいたい、左スタートしたい、多分これ終わったら例のやつ来るから左に向かって走る、これでどうだ、来る、来るよね、来るよね、オッケー、やべ、危ね、これでちょびちょび向こうに行く、逆さまになるのやべって、ちょっと待ってよ、あ、やべ、どっちにしろ折り返さないとダメだこれ、やべ、まあもうやっぱでも端っこからの方が安定するかもな、オッケー、これで多分来る、来たな、序盤はちょびちょび端っこまで行って折り返す、問題は折り返すタイミング、ほんで、待ってよ、こっ、あー、ダメだった、くっそ、強いな本当に、なんだ、あ、もう来んのはい、とりあえずこれもそんな死ぬことはないからまあいいとして、むしろ結構与えられるからいい攻撃かもしんない、はい、で、あ、剣の方か、やべ、ちょっと待って、危ね、これもなんだかんだ怖いんだよな、あ、これね、はい、読んでたよ、次はまた剣か、はい、次は、あ、これね、もうずっとこれでいいよ、これほんと楽、やばい、はい、オッケー、これがマジで死ぬから、あ、で、これね、これはもう全然余裕、はいはいはい、半分か、こんで、ほい、マジで問題は最後の芋虫に尽きるから、もうあそこまでは結構な頻度で戻れるようにはなってるんで、はい、マジな、逆さまになるのがやらしいんだよな、ほんとあんたが大将だよ、強い、あんたこそベストガイだ、はい、ちょっと危なかった、はい、で、そろそろ来るのかな、まだ来ないかな、まだ来ないね、はい、やべ、これ端っこ、やべ、こっからスタートになっちゃった、やばい、まあでもどっちにしろ折り返すことには変わりないから、やべ、待ってよ、やばい、ちょっと待って、なんだかんだ生きてる、やべ、終わった、次は今までのパターンなのか、それともやべ、あとちょっと残ってる、変わんない、変わんない、変わんないね、なら倒せっかもしんない、やばい、ちょっと待って、もう倒したい、倒したい、ちょっと待って、また抜けられない形、やめて、やめて、危ねえ、あ、まだダメなの、ちょっと待ってよ、確実に行く、落ちろこの野郎、よっしゃ倒した、つえやっと倒した、強かったよ本当に、あー、ステージクリア、やったー、あー、もう1億点ぐらいくれ、グリフィンドールに、めっちゃくちゃ強敵だった、あー
もう全部くれ。一つじゃなくて。全部くれ。なんだ、カードか。どうせだったら武器が良かったな。あ、エンディングですかね。あ、怒ってんな、あいつ。あ、イケメン剣士。剣を突きつけてますね。何を話してんだろうな。多分下に出てんのが、あれですよね。会話の文ですよね。またちょっと訳しますけど。ん？また冥府への扉が。あ、でも背景違うな、今回。なんだ、宇宙？ん？ん？死なない？大丈夫だね。一応コントローラーはまだ握ってるんで。死にゃあせんでしょ、さすがに。え？おうおう。すごいな。なんだろう、元の次元に、ってか次元ってか元の世界に戻れるよってことなのかな、こんで。ワープしてんのかな。いや、すっげえ難しかった。あ、サンキューフォープレイングになりましたね。やっぱりあっさりしてんな、エンディング。あ、プレイヤーネーム入れられますね。え、じゃあせっかくだから入れてみます。私の名前は茎わかめじゃ。いやー、やってやったポチー。ん？スコアアップデート。あ、なんかポータルルーム来ましたね。すごいな、なんか合う。え、クエスチョン読んでもわかんないだろうな。うん、わかんないな。え、カードって書いてある。これは？あ、手に入れたカードを閲覧できるよってことか。かっこいいね。すんごい好きなタッチだな、これ。すげえ作り込まれてる。これ同じか。同じっぽいな。で、ウェポン。まだ、あ、すごい。なにこれ、ロケットランチャーみたい。この武器持って2周目できるよってことなのかな。で、これが普通のやつか。はあ、なるほど。で、これ右に行くと好きなステージでできるよってことかな。右はいけない。はあはあはあ。で、セカンドスタート。あう。あ、針に当たっても死なない。なるほど。これでじゃあ2周目ができるよってことですかね。オッケー。じゃあとりあえず、タイトル画面に戻りますか。はい。というわけで、タイトル画面じゃなくてセーブデータ選択画面ですね。戻ってまいりました。で、2周目入っちゃったせいでね、デス数とタイムが消えちゃったんで、今スクショ出してますけど、ラスボス倒した段階でのタイムが、27,091秒。デス数が2316回でしたね。まずね、操作性に慣れるまで結構時間かかったかなっていう感じですね。動画内でも言ってた通り、普通のアイワナのチョビジャンとかがね、苦手っていう方には、もう飛んだら飛んだ分だけジャンプの高さは一定なんで、そういう方にはね、すごいとっつきやすいアイワナかと思います。ただね、ほんといつものアイワナに慣れてる人がやると、結構手こずるかもしんない。いや、でも、このベストガイ3がシリーズ通して、すごいね、支持されてる理由も分かった気がしますね。めちゃくちゃ作り込まれてるんで、このカードといいね、ウェポンといい、すっげえ楽しかったです。動画編集段階で翻訳して何を言ってたのかっていうのがね、分かってきたんで、ああ、なるほど、こういう話だったんだなーっていう感じですけど、ね、無事なんか元の世界に戻れたっぽくてよかったね、キッドくん。で、2のクレイジーモードみたいな感じで、一応ベストガイ3にもデスウィッシュってやつがあったみたいなんですけど、今回ね、フォルダの中にそれが一緒に入ってるっていうわけでもなく、ダウンロードリンクもなく、まあね、ちょっとプレイしてみたいなっては思ったんですけど、ないんでね。まあ残念ですけど、もしね、ここでダウンロードできるよとか、こうすればプレイできるよっていうのをご存知の方がいらっしゃいましたら、コメント欄の方にコメントをいただければと思います。これ2周目、3周目ってやって、全部のカードとウェポンと
コンプリートしたらようやくデスイッシュってやつプレイできるってことないですよね。さすがにそこまでの知力はないのであれなんですけど、まあね、情報をいただければと思います。というわけで、これにてアイワナビーザベストガイ3は、一応クリアということになります。本当に面白いアイワナだったので、ぜひね、皆さんにもプレイしていただきたい一作だなと思います。まだね、このベストガイシリーズ4まであるので、そのうち遊びたいなとは思うんですけど、そろそろね、あのリクエストいただいてるタイトルの方をちょっと消化していかないと、結構な数になってきてしまったので、気長にお待ちいただければと思います。というわけで、最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。よろしければ高評価ボタン、チャンネル登録していただけますと励みになります。それではまた他のシリーズでお会いしましょう。はい、バイバーイ。